にちは、しんくんさいともです。というわけで今日はですね、久々にこの、ビッグゲストなんですけど、あまりにもいろんなところで会ったりお話ししたりしてて、なんかもう心は全然緊張してないんですけれどもね、皆さんにとって多分相当ビッグな方が来ていただきました。お久しぶりです、都市ボーイズの早瀬さんです。よろしくお願いします。はい、お願いします。都市ボーイズの早瀬です。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。一応動画上ではご無沙汰してます。はい、あ、そうですね、結構お会いしてはいますもんね、はい、とかで。でも岸本さんとここの前の家に来ていただいたのが最後、はい、そうですよね、だったんですよ、動画のゲストとかで言うと。なのでまあかなりお久しぶりの、もうね、早瀬さんといえばいろんなその弱小怪談 YouTuber のところにいいゲストで行ってあげるで言うで、ね、ちょ一番思ってるから言われなくても一番思ってるから。いや、僕もお二人ともめちゃくちゃ好きなんで。ありがとうございます。いや本当嬉しいですよ。でしかもマジタイミングよく書籍も。あ、そうなんですよ、ありがたいです。こちら僕いただいちゃって、闇に染まりし闇を払う。ありがとうございます。こちらも本当早瀬さん満を持してのね、サンバック出版さんから出た本でございますけれども、はい、内容はどういったものなんですか。結構ね、その担当者さんが選んでくれた話なんですけど、たまたま僕が好きな話ばっかりで、それっていうのが何を基準で選んでるかっていうと、その怪談を収集させていただく、あとまあその人の人生に触れる時に、その人がなんか、あなたに聞いていただいて私ちょっと心晴れました、よかったですっていう、少しでもなんかその彼ら彼女たちの、ためになれたのかな、話を聞くことによってっていう話が結構それ中心に集まってます。だから闇を払うなんですね。そうですね。なるほど、はい、まあでも会話形式の文章が多めなんで。あ、そうです、そうです。相当読みやすいですよね。 ありがとうございます。なんでぜひぜひ、ちょっと手に入りづらいかもしれないんですけど。いやいや、そんなそんな。でもまたね、増刷しましたし、はい、ありがとうございます。できればね、皆さん書店に行って手に取ってもらったりとか。 Amazon はまだ買えます。あ、全然買えますよ。あ、ですか。じゃあ Amazon で概要欄にリンク貼ってありますので、ありがとうございます。そこから購入してみてください。はい、ありがとうございます。すいません、ございます。いや、今日ちょっと久しぶりに早瀬さんから、はい、ちょっと怪談というか、怖い話、はい、体験談みたいなものを聞きたくて、はい、早瀬さんといえばその自分でレポートをしに行くじゃないですか、はい、それってあんまいないじゃないですか。いや、なんか最近のすごい多いらしいですよ。増えてきたんですか。そう、その、パクられ始めて。いや、なんでやねん。いやいや、僕も吉田裕貴さんとか、いろんな方に憧れてそういうことを始めてるので、山口先生とか。なるほど。全然先人はもうたくさんいらっしゃるんですけど、でも全然関係なく若い人たちももうすんごい行ってるって聞きました。実際に自分で足運んでる人の話は信憑性ぐんと増しますね。そうですね。しかももう本当にたくさんいらっしゃってて、僕言うてそんなたくさん聞いてるわけじゃないんですけど、若い人たちの会談を。でも聞くとやっぱ面白いですし、誰それのところで聞きました、ちゃんと足運んでいる方もたくさんいらっしゃるんで、なんかすごくリスペクトしてますね。今日はそんなちょっと早瀬さんのお話をまずちょっと聞かせていただきたいんですけど、はい、お願いします。はい、お願いします。ですね、この本の中にもあるんですけど、それをもうちょっと詳しく、でもその出版するギリギリで手に入ったんですよ。あ、なるほど。話が、でなかなかその取材できない中で入れさせていただいているので、その説明が薄かったりだとか、もっと細かいとここうなんやけどなっていうところが入れられなかった、その後に出た情報だったので、そこちょっと完全版じゃないですけど詳しく話させて、はい、いただきます。お願いします。いろいろですね、自分の身で体験するのが大好きで、例えばだけれども、その神が住んでるんだぞって言われてる山登って死にかけたりとか、なんかいろいろやらせてもらってるんですよ。はい、でその中で、その収集していると話を、うわって思う話って時々やっぱあるじゃないですか。はい、ちょっとこれ、聞くの嫌だなとかっていうのが、で僕が結構これ嫌だなって思った話の中で、やっぱ呪いの話ってのが上位なんですよ。人がなんかこう思って、これを伝えようとしたみたいな、で相手に不幸になってほしいみたいな、はい、やっぱそれをかけた人と話すのって結構きつかったりするんですよ。かけられたじゃないんですね、かけた側と、かけた側と話すのとかって結構きつかったりするんですけど、はい、その中でなんかいろいろある中で一番きついなって思ったのが、呪いを解く呪いっていうのがあったんですよね。はあ、はあ、はい、呪いを解くための呪いなんですよ。それがちょっと県言えないんですけど、ある県の山奥の一軒家でやってるんですよ。うん、それっていうのがもう何百年も前からやっていて、今はちょっと廃れてきて、お客さんというか、その呪いを解く呪いっていうのをやってほしいっていう人も少なくなってきてるんで、何年かに一回なんですって。
で昔は本当に、まあ、将軍とかもやってたとかって言うんですよ、うん、本当大昔は。で今は会社の社長とか、うん、なんかそういう人のつながりでとかってばっかりらしいんですけど、うん、そこが何をしてるかっていうと、呪いを解く呪いって別名地移しっていう、地移し、はい、呪いを解く呪いなんですよ。あの本当血管の血、血ですね、血筋の血、血を移すって書いて血移しなんですよね、うんうん、どう移すかっていうと、呪われてる人がいる、その人が我が子を連れていくんですよ、うん、もう大体ちょっと想像つきそうなんですけど、うん、その自分についてる呪いを我が子に移すんですよね。血でたどって移すっていう、はい、それもいろいろルールがあって、生まれてちゃダメなんですよ、胎児のうちに。そうなんです。でなおかつ名前をつけちゃダメなんですよ、うん、つけるのはその呪いを、僕呪いをかけるその家系なんですよね。だから名前をつけられてない胎児を連れてこなきゃいけないんですよ。血がちゃんとつながってる、はい、というのも名前がつけられるとそれは器になってない、だから人間なんですよね、うん、名前つけてないと器だって言うんですよ、はい、まあ彼女たちは、彼女っていうのがそのまあ大バカで、そのが一番偉いんですよ、うん、でその人はそう言うと。中には自分の子供だと思って胎児を連れてきたのに、あるキャバクラショー、うんうんうん、来たのに、はい、やってたら映んないから全然、うん、あれもしかしてあなたの子供じゃないですかって聞いたら、うん、大揉めしたとかって話があったりするんですよ。へえ。実際本当に血がつながってる子供じゃないと映せない。そうです。だから血移しなんですね。そうなんですよ。でかつその、まあ、移された子供っていうのは不幸になるって言われてるんですよ。で名前も付けられるんですけど、決まりの文字を付けなきゃいけなくって、うん、それっていうのが10なんですよ。数字の関数字の10。そうそう、10なんですよ、はい、ただこの10兵衛とかそんなんじゃなく、うん、何にでもいいんですよ。例えば生きるっていう字にも10って隠れて入ったりするじゃないですか。なるほどね、はいはいはい、はい、例えばひろしとかやと、まあ、ここにグッとね長い銃が来たりとか、それでもいいんですよね。奇変の漢字なんか全部入ってますね。あ、そうです、確かにそうですね、はい、まあそういう風にしていいらしいんですよ。でそれでつけられて、なおかつ白書もお父さんお母さんどっちもの愛がないんですよ。そのために生まれてくるから。だからその人たちがお金を出して、その、家の近くにある町で育てるんですよ。親元から離すんですね。あんま興味ないんですよね。でもまあ我が子にそれやるぐらいだから、まあそうですか。だから確かに確かに。普通の人はやんないです。会社の社長とか、ちょっとってびっくりするのは議員さんとかが来たっていう言ってました。でも本当数年に1回とかなので、もうたびたびやられるようなものじゃないんですよ。でこっからの話っていうのが、その銃を実際つけられた男の人から聞いた話。うわ、かけられた方ですね。そうそうなんですけど、はい、彼はそのまあ近くの町で育ってどんどん大きくなっていくんですよ。でもう体格がすごいよくって、で野球やってたんですよね。で、18まで野球やってたんですけど、でもあんまりまあうまくいかず、でほんまになんかね、プロになろうと思ったんですって、うん、だけどまあ慣れなくって、ああまあじゃあこのちっちゃい町でいるよりも、そもそもプロ野球選手とか、まあ町に出ようと思ってたから18で出ようと思って東京出ちゃえと思うんですよ、うん、で東京出ようと思って両親にちょっとすいませんと、その東京行きたいんやって話をしたら、うん、じゃあ伝えなきゃいけないことがあるって言って、その話をされたらしいんですよ。実は10の字よって言って、お父さんお母さんじゃないんです、お金をもらって、でもそこには愛はあったんだよって話をするんですよ、うんうん、その人はのんきで結構、あでもなんか東京出る時にこの話で仲良くなれすかなみたいなぐらいの感覚でいるんですよ、うん、のんきやなと僕も聞いてて思ったんですけど、やっぱり思うのが、地元でかなり大事に育てられていて、その結構強いね強豪校の野球チームなんですけど、自分だけ怒られたことないらしいんですよ。それってのがルールがあって、死んじゃうと元々の父親に戻るらしいんですよね。ほう。呪いが。だからその町っていうのは結構お金を入れてもらってるんで、企業さんとか組んだりとか。だから後で調べて思うのが、え、なんでこのちっちゃい町の子とこの大企業がなんか一緒に仕事してんだろうとかって思って。ありますありますあります。あるんですよ、はいはい、でそこもまさにそういうところでお金出して育てたんですよね。てっきり出身地だからとかそういうことかと思ってましたけど、うん、まあ、そういうところも多々あるでしょうけど、まあまあまあはい、そこに関してはもうそれって言ってて僕聞きながら結構きつくって、その人に、はい、でまあまあなんとも思わずに東京出るんですよ。東京出てでもすることがないからぐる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 回ってるんですよね。
その時にでもやっぱりちょっとおかしいよなと思いながらどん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 暗くなっていくんですよ、うん、そんなところを自分よりも体のでかい男がいて、うん、あお前ら今何やってんのって言われて、うん、街でいや別に何もやってなくって本当に暇でぐるぐる歩いて回ってたんですって言ったらあほじゃあうち来いよって言われて、うん、後から聞くと有名なプロボクシングのトレーナーやったんですよ、ほう、はい、で体がでっかい野球やってたから、うん、お前ちょっと来いって言われてプロボクシングの道に進むんですよ。その人で実際プロライセンス取ったか取ってないかちょっと分かんないですけど結構頑張っててやってたんですよ、うん、というのもボクシングの名前が入っちゃえばリングネームが入っちゃえば元の名前捨てられんちゃうかって思ったんですよね。 あんまり使わなくていいんじゃないかっていう起点聞いてて、うんうん、聞きながら同じリアクションであ面白いですねって話をしていてでリングネームをつけてそこで活動していくんですよ、うん、で実際先輩と仲良くなってその先輩が好いてくれて自分のことをあの俺趣味があるんだよって言ってそれっていうのがあのキャンプなんだよね、うん、でいろんなとこキャンプぐるーっと回って楽しい楽しいぐるぐる回ってる時にある時に、冬前ぐらいなんですけどちょっと寒くなってる時期ぐらいにあのどこどこの〇〇って山がキャンプの聖地って言われてんだよ一緒に行かないかいって言われるんですよ、うん、そこっていうのがたまたまなんですけどその人が生まれた場所の近くなんですよ、うん、で自分としてはちょっと戻りたくないなって思いながら、はい、また思い出したないろいろと思いながら自分はまああの場所を捨てて逃げてきてるわけやから嫌やなと思いながら、まあ、でもちょっと離れてるし自分のこと知ってる人なんか一人もおらんやろうと思いながら戻るんですよね。で戻ってキャンプしてでまあちょっと季節外れシーズンがちょっと違ってたっていうのもあってお客さんがあまりいなくって、うんまあ、ほぼ2人っきりぐらいでそのまあある山でキャンプするんですよ、はい、大きい大人2人がなんか肉焼いたりとか、うん、なんかいろいろやったら言ってましたねマシュマロも焼いたみたいな話をしていって仲よ、はい、でその後にお金がないんで、はい、で小さめのテントに大きい2人が中に入ってでお話しながら、はい、まあどっちが先か分からんけど寝ちゃうんですよ。うんで寝ちゃったら何時間経ったか分かんないですけどもう火も消えているんですよね。ここで先輩がちょんちょんと小突いてくるんですよ自分を。何やろうと思ったら何かに怯えてるんです先輩が、うん、どうしたんですかって言ったらちょっと聞いてって言うんですよ。で耳澄ましてみるとガサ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 聞こえるんですよね外から、うん、これ何ですかって言ったらもうずっと聞いてるんだけど獣がこのテントの周り張ってんだよって確かに山の中だからいてもおかしくないんだよやばいよねって言っ て、で火も消えてるしあれなんだけどちょっと起こさないとと思ってあ分かりましたって聞くんですよ。それがもう1頭とかじゃなくってもう 2,3 頭いる結構大きめのなんか生き物が獣がぐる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 回っててこれもあかんぞって話をしててそしたら鳴き声聞こえてくるんですよ。その鳴き声が未だに忘れられないって言うんですけどどこどこどこって日本語だったって言うんですよね、うん、どこどこどこ誰誰誰ってえこんな日本語みたいな鳴き声してる動物っておんのかって思った瞬間に、うん、ふっとあることを思い出すんですよね。自分そのリングネームをつけてからずっと嫌な夢を見てたんですよ。そういうのが寝てる自分が和室に寝てるって言ったかな和室に寝ててその周りを黒い生き物がぐるぐる這いながら誰誰とかどこどこっての思い出すんですよ、うん、あれ夢の中でそれ見たぞ急に思い出したけどあれこれもしかしてリングネームを使っちゃってるから十の字っていうのが自分に入っていてその呪いっていうのが自分から出て探してんちゃうかと思ったんですよ。うーん勝手に想像して、はい、まあ違うかもしれないですけど、うんで先輩にそれを話さなきゃってなぜか思うんですよ、うん、というのももうその時には分かんないですけどかなり鬱になっちゃって急にそのテントの中で急にそうもう東京では暮らせないなって思ってなったらもうここに引っ越さなきゃ戻ってこなきゃいけないっていうぐらいに思っちゃうんですよ。 なんでなぜかマインドで、はい、であもうダメだと思ってその時に思ったのがそれは俺の名前知ってくれてる人って東京でそのトレーナーしかいないなと思うんですよ、うん、最初にスカウトしてくれた、はい、先輩ずっとよくしてくれたから先輩に自分の本名を知ってほしいなって急に思って、はい、夏に生きるって書いて夏希さんって言うんですよ、はい、その本名をどうしても覚えてほしくって先輩聞いてくださいって言うんですよね。先輩もえ何
だからその僕自分の本名言ってなかったですよね、夏木って言うんですって言うんですよ。なんで今そうですね、どうしたのって言ったら、いやあの僕の本名を覚えてほしくって、僕夏木って言うんです、あの夏木ですって何度も言うんですって、うん、夏木なんですって。先輩はもう、おー分かった分かったって言うんですよ。怖いですよね。夏木って言うんです、覚えてください、夏木です、夏木です、夏木なんです、僕夏木って言うんですよって何度も言うんですって、うん、覚えてほしいからね。でもいや分かったからって言ったらそのタイミングで獣がぐーっとその夏木さんが、まあ、背中側にチャックがぐーっと、まあはい、あるんですけど、そこがじーっと一人に入って獣がずずずっと3体入ってくるんですって。やばい。でその先輩がギャッって叫ぶんですよ、見ちゃって、うん、でも自分見てないんですよね。その獣が綺麗にペッペッペッって3頭が手を合わせて背中に合わせてくるんですよ、手をペッペッペッと、と思ったらそのまますっごい勢いで体の中に入ってくるんですって、はい、ギュンッと。でなんか彼曰くですけど、あの水泳の選手の飛び込みに近いって言ってて、こううまーくスンと入ってくるんですって。でこの勢いやと体飛び越えて先輩にぶつかるんちゃうかとも思いましたって言うんですよ。そのぐらい冷静でスンって入ってこられた、うん、その時の鳴き声も変わってて、いたいたいた、ここここって言うんですよ。あ、やっぱ呪いなんやって思った。そっからは何も考えんと何も喋らんと、なんか分からない2人でもう喋ったらいかんってなぜか分かったんです、2人で。で片付けしたしたって言うんですよね、はあ、でその最終的に自分の背中にいたのが何かって気になって、うんうん、先輩あの最後にあの僕の後ろにいたのって何でしたって聞いたら、獣でも何でもなかったよって言うんですよ、うん、何だったんですかって言ったら、毛が一本も生えてない素っ裸の男だったって言うんですよ、うん。それを聞いた瞬間に彼思うんですよね、あ、多分それはさっき言った血移しで呪いを父親から移された、まあ、男たちとか、まあ、女性もいるんですけど、その念やと思うって思うんですよ。というのも夏希さんも生まれてから、まあ、生まれた瞬間からですけど病気で一本も毛が生えてないって病気だったんですよ。だから見た目がそっくりやったらしいんですよね。でその町には何人かいるんですよ、そういう人が。だから多分あれって血移しで移されて毛が一本も生えてない呪いとかなんですよねって言ってて、でまあ彼はそこで病んじゃって東京からまあ戻ってきて今も地元でずっと暮らしてるっていう、そういうもう話で、でここから先って別に言う必要もないし本にも書いてないんですけど、彼アフィリエイトでめちゃめちゃ稼いでます。いやいや驚くぐらい、じゃあいいじゃないですか、もう僕らの 3,4 倍稼いでましたね。なんか収支を見せてもらったんですよ、なんかエクセルでまとめてて、いやもう 3,4 倍どころじゃない月もあるぐらい、稼がれていて、欲しいもんはほぼ手に入れたって言ってましたね。無毛青白王子ってことですか。そうす、無毛青白王子ってことですね。そうそうそう、あ、まあなんかちょっと救われました。そう、ちょっと救われるんですよ、うん、彼自身はもうそういう経験をしていて、あんまり街が好きじゃないって言ってましたね。あ、愛もないしって言ってました。そうなるんですね。でもまあってことは自分に血移しをしてきたであろう親も東京の人ってことですもんね。どこなんでしょうね、そこも分かんないんですよ。あ、そうなんです、ね、そこ分かんなくて、親が誰かも分かんないって言ってましたね。彼自身もう結構な実はお年で、あ、そうなんですか、はい、だいぶ前なんです、そのボクサーになろうと思ったのも、キャンプに行こうって言い出したのもかなり前の話なんで、だから今もう地元に戻って数十年経って、数十年前の話なんですよ、かなり前の話でっていうので実際聞かせてもらって、あ、こういう呪いがあるんだっていう、そのまあ後から話した話はそのもちろんその彼だけの話なんで、実際同じ体験をされている人がいるかどうかわからないんですけど、前段に関しては実際その皆さんがその町に住む人何人かはやられていることで。なるほど、はい、その人たちはご結婚して子供を作ったりとかはできるはできるんですか。できるんじゃないですか。実際その方に話を聞くと、別に多分で分かんないですけど、聞いてもないんで、はい、分かんないですけど、毛が一本も生えてない年下の人がいるらしいんですよ。その人は普通に相手もいるし子供もいるって言ってました。そうなんですね、はい、あ、じゃあそこは血移しの呪いっていうのはそこで止まるんですね、おそらくだと思います。その下には行かないんじゃないかなと思います。ただ多くは語れないですけど、やっぱり
どこかしらその毛が生えてないって以外にも障害が実はあったりとかはしますね。いや、まあ最初に話聞いててそうなのかなとはちょっと思いました。はい、なんか大概形として呪いが具体化しそうですもんね、体に。そうなんですよね。で、彼はそれが理由であんまりちょっとプロライセンス取りづらかったみたいな。いやー、でもさ、まあなんか納得できてしまいましたね。そのもちろん普通に考えたら親は子供がこの世で一番の宝ですけれども、ただお金を稼ぐのにある種特化している人たちの一部はその感情を捨ててる、もしくは持ってないからこそ成功してると思うんですよ。だと思うんで、その人たちは、まあ、悪いことしたな、なんか変なもん返ってくるなって自覚が生まれると、そういうものに頼るのは分からなくもなかったのが嫌でした。いや、そうなんすよね、はい、やっぱり神社寺行って一番お金入れてるのってどっかのその企業の人なんですよね。意外とスピリチュアル信じてんすよね。そうなんすよ、実際そうなんすよ。自分の実力だけでガーンとのし上がってんのに、最後にやっぱ信心深くなるんですよね、なぜか。なぜかあれは本当に妙だなと思ってましたけど、まあ信心深いだけならいいんですけどね、そこまでそんなでも良くないですね。そうっすよね。まあそれによって本当に呪いがついてたことが分かんないですし、払われたかどうかも分かんないですけど、実際なんか毛が生えてない人がその小さな町に何人かいてて、自分の親じゃなかったし、そういうのも聞かされたっていう奇妙な話で、愛情を持って育ててたんだよって言われたのはすごくいいことですね。はい、そうですね。全員が全員そうではないと思うんですけど、実際その、両親は本当の両親だってずっと思って育てられてるんで、一回もその疑ったことはなかったらしいので、やっぱり他の人と変わらず愛してくれたんやと思いますよ。なんかすごい嫌なあれではありますけど、でも救われるポイントがちょこちょこあったん で、 そうです、ね、親からの、まあ血はつながってないけど親からの愛情もあるし、アフィリエイトでも稼いでるしっていう、ちゃくちゃ稼いでます。結構救われるポイントがたくさんあったから、はい、乗らないスポーツカー持ってます。いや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 、やばそれもう、人じゃないですか。でも全然本当に乗らないスポーツカー、いや怖かった、ありがとうございます。すごい話でした。話で、いやさすがですね。いやそのちょっと変わった話が多いんで面白い。